関根園子です。これから園子の赤リップモードメイクを始めます。まずモードメイクは毛穴レスの肌が重要なので、こちらのバニラコイットの CC クリームの下地から塗っていきます。だいたいワンプッシュこれくらい手の甲に出します。毛穴の気になる鼻と鼻の横の頬の部分が毛穴が目立つと思うので、そこを重点的に塗っていきます。だんだん CC クリームが溶けてきました。あとは指で軽く伸ばします。まぶたの部分は少量でいいので撫でるように塗ります。次に CC クリームが馴染むのを待った後に、こちらのエチュードハウスの BB クリームでさらにカバーしていきます。BB クリームもだいたいワンプッシュくらい出します。マットに均一に塗ると後の赤リップが入るので丁寧に塗っていきます。BB クリームは点で置いて後から伸ばしていくとムラなく仕上がります。あとは先ほどと同じように指で伸ばします。伸ばすときに指に力を入れると肌が傷ついてしまうのとムラになってしまうので優しく撫でます。次に CC クリームと BB クリームで肌がとってもしっとりしているので、上にこちらの AC by Angel Color のフィニッシングパウダーでここまで蓋をします。お粉は一気にそのままバッと塗ってしまうと厚塗りになってしまうので、手の甲で少し調整をしてからのっけます。グッと塗るのではなく叩くように入れていきます。塗り残しのないようにカバーします。
これでベースになる白肌の完成です。今回赤リップモードメイクということで、赤リップの赤と白肌が対比して強調されるようにパフで多めに塗ってわざと白くしています。今回はチークも塗りません。赤リップと白肌を強調します。次に眉を描きます。眉はまずこちらのケイトのアイブロウペンシルを使って形を取っていきます。今回モードメイクということで少し太眉にしていこうと思うので、オーバーライン気味に引いていきます。長さもあまり出さずに短く太く描きます。次に眉の色を髪色と合わせたいので、こちらのケイトのアイブロウマスカラを使って毛の色を変えていきます。なるべく地肌に近づけるようにブラシを動かします。そして最後にこちらのインテグレートのアイブロウパウダーで眉のふんわり感を増します。私の髪色はだいぶ明るい方なので、こちらの薄いベージュとブラウンの間をブラシで取って色を調整します。眉の上にふんわりのっけていきます。ただ太いのではなく、眉がもともと太くてふんわりしているような感じを出したいので、割と多めにのっけていきます。こんな感じです。次にビューラーを使ってまつげを上げていきます。